タキカです。はい、今日はキングスワールドカップに出場した選手の皆さんにインタビューをしようと思ってくれました。いや、来ていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。試合の次の日ということで疲れてると思うんですけど。はい。おいありがとうございます。私がちょっと質問をしていくので答えていただけたらなって思います。じゃあまず、コジオさんに答えていただきます。このキングスワールドカップ3試合終わってのまず感想をちょっと聞いていきたいなと思います。まあ今1日経って今思うと本当に貴重な経験をさせていただいたなっていう、まあ、感謝の思いが正直一番強いです。まあ、ただ参戦通してやっぱベスト16には進めたかったっていう部分があったんで、まあ、悔しい気持ちっていうのがみんな抱えてると思うし、遠見だったりとか満月さんだったりとか出れないメンバーも多かったんで、まあ、チームが良かった分ベストなコンディションでベストなメンバーでもう一回チャレンジする機会があったら嬉しいなっていう。今日はそっちで行くんか。本当に一切ふざけなし。今日はそっちで行くんか。あかんほうやな。いや、俺もびっくりした。あかんほうで出てるな。まあそうですね。まあどうやったらチームがまとまるか、どうやったらチームがいい方向に進んでいくのかっていうのを常に考えながら、自分にできるところ、自分のストロングポイントっていうのを考えながら、まあみんなが行動した結果、まあ今のチームの強さだったりとか、まあ、一生できたっていうのがあるので、まあ僕のストロングポイントである。ほら、フェンスタルです。こういった部分でのを、まあ、存分に発揮して、まあ、もう本当にベストを尽くしたなっていう思いではあります。まあ、個人的には、まあ、誕生日の日にね、チームを救う、あの3点目。いや、もう本当に彼がいいボールを出してくれたんで。9-1 の3。え ?9-1 の 3? 9-1 の3点目。おい、言い方、言い方。苦しかったね、あの時ね、本当にね、まあ、加藤さんの PK でね、ちょっとこう勢いついたけど、もう1点は欲しいっていうところで、あそこからもうグッといきましたよね、分かってらっしゃる、やっぱもうサッカー、いろいろ見てるから、どのプレーがキーになったかをよく分かってるから、うん、なんだよ。いや、さっきもお話出てたんですけど、2日目の試合の時に、はいはい、パスが。飛んできて、シュート難しいじゃないですか、はい、飛んできた時どう思いました、その気持ち的に。まあこれね、まだ動画で言ってないんですけどね、実はですね、僕もキングス決まってからずっとオーバーヘッド決めるって、うん、僕10番希望出した時に10番つけたい人周りにもいるんじゃないかなと思って、僕自分で10番つけたいって言って、プラス僕が10番つけた場合ワールドカップでオーバーヘッドも決めれますっていう一文を添えたんですよ、うん、それを見て僕10番いただいて、もうオーバーヘッド絶対決めるっていう風に決めてきたんですよ。あのボール来たじゃないですか、絶対これオーバーだと思って、このボールを本来だったらこう押さえて左に流してシュートを打つと思うんですよ、こう僕はファーストタッチを上に上げたんですよ。そしたらトラップミスして左に流れていっちゃったんで、うわーオーバーできねえと思って、もうお情けで左ボレーで決めて、だからなんかみんなは喜んでたんですけど、僕がうわーオーバーじゃなかったーっていう、めちゃめちゃすごかったですよね。次、テスケさん。はい、テスケです。今回の大会においてスーパーセーブをやっぱいっぱいしてたと思うんですけど、はい、世界レベルと日本比べてどうですか？いやーそうですね、多分日本の人の方がシュート上手い可能性はあるなっていうぐらい、世界に来たからといって別にシュートの差とかはあんまなかったなっていうのがあって、ゴール裏で見てたんで勢いがすごかったんですか、うん、怖くないのかなみたいな。怖くはないですね、てかいつもそのリゼムさんとか炎上君とかそういう上手い人と俺のシュートはイングランド式シュート対決とかやってて、でイングランド式ってめちゃくちゃフリーじゃないですか、じゃなくてその試合中とかはそれこそ前に翔平君がいて那須さんがいて4-2で守ったりする達也君とかもいて、本当に献身的にみんな動いてくれてたんで、まあなんかそうやってディフェンス入ってくれてたんで、フリーにでシュートを打たれる時よりかは、まあ、シュートを止めることは難しくはなかったかなって思います。いやすごかったです、本当にめちゃめちゃ間近で見てたんですよ。いや、私は無理だなと思いました。
まあね。まあ、さきかちゃんは無理っすね。そりゃ。どうするあんな感じ。あの感じで撮れたらめっちゃおもろいな。ぶっちゃけ8全部思い出してって言われたら思い出せないですね。でもあの時38本全部で打たれてるんですよ。ぶっちゃけ仕方ないなっていうのがあって、初戦 10点失点してさ、したのにめちゃくちゃ人気出たじゃん、その時から、ね、褒めてるみたいな、ほんの深いはすげえみたいな。いやすごかったですね。だるいなお前。いやそうや、いやもう10失点して人気出る。でもこれパワハラだよね。メキシコのこのパワハラだよ。いやでも本当に止めれるボールは止めたっていう感触はあるんで、それで言うとラリー戦で8失点したけど、その時は手応えが別に自分の中ではあって、最終戦のトルコ代表の時の2失点の方が悔いは残ってますね。2失点ですけど、そのトルコの時の失点はどんな感じの、なんかそう、もうちょっと事前にリスクだったりだとかを考えていたら、まあ、防げた失点かなと思いますし、そのあのフリーキックとかももうちょっと壁の作り方とか、壁の作り方も那須さんにしか持っていなくて、誰が入ってくるとかも決めれてなかったですし、準備期間が少なかったがゆえのその連携のミスで生まれた失点だったんで、しょうがないかな。いやチームを後ろから全部見えてると思うんですけど、良かった点と改善点。はい、良かった点は、まあ、そもそもみんなめっちゃ献身的に走ってくれてたことだったりとか、急遽集まって試合をして、お互いがどんなプレーをするかとかあんまり分かんない状況で、そのみんなが走らなきゃスポーツとか勝てないので、あと、まあ、戦術をちゃんときちんと自分の役割を全うして、みんなが全うしてくれてたんで、そこは本当に日本人らしいなっていう、すごいいいところやったなと思って。でまあ、改善点としてはやっぱりダニーザ戦で大量失点したからこそ、やっぱり守るブロックシート守るっていう戦術だったんですけど、ちょっと戦術を試合の中で柔軟に変えていかないと、多分最後の試合につながった通りずっと流れ変わらずにいっちゃったんじゃないですか、最後まで。それはもう少し改善の余地はあるなと。ありがとうございます。ありがとうございます。最後に、はい、もし来年取るとしたら来年の来年の意気込み、やっぱりリベンジしたいですね。めちゃくちゃリベンジしたいです。来年あったら多分セレクションからやと思うんですけど、ちゃんとセレクションから受けて合格できるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。次に NK さんに質問したいと思います。はい、NK さんは今回外からずっと見てたじゃないですか。どう見えてたのかなっていうか、ベンチの意見というか、まあ世界のレベルの差を思い知ったって感じですかね。1試合目のラニーザ戦は僕らもわけわからず、なんかバッタバタバッタバタして終わったんですよ、試合が。ピッチの中の人も何が何だかわからず、カードをどこに持っとくのか、いつ使うのか、どうやって使うのかとか全くわかんないまま、多分全員がバタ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 して周りが何も見えずに終わったけど、2試合目3試合目は慣れもあってだいぶいい風にゲームコントロール、ベンチとかそのコーチたちがコントロールできたんじゃないかなとは思いますね。まあ、経験大事やなと思いました。じゃあもしその来年この大会が持ちあるとしたら、どういう意気込みですか？僕は怪我をしないのが一番です。私もなんかもうウィナーズをめっちゃ見てるんですよ、 YouTube で。で、エキューさんも今回行ったので、めっちゃ出てほしいなと思ってて、今回もしこのキングコランドカップあれば、ぜひ見たいなと思いました。そうですよ、本当に。それはそう、本当にそうです。まあ、怪我はね、本当にサッカーはいっぱいしちゃうと思うので。気をつけます。ありがとうございます。翔平さんに、今の日本代表のレベルと世界のチームはどう思いますか？正直、多分このレベルでいったら全然世界の方がチーム力としては高いと思う。ですけど、まあ、日本は組織的に結構まとまってプレーできるので、その差は、まあ、最後の試合見てもそんなにやられてるっていう印象がなかったので、日本の強みはチーム力だと思うので、その部分では世界としっかり戦えたのかなと思います。なんか最後の試合はなんかチーム力がすごかったなって私も見てて思いました。完全に絶壁ですよね、本当に通ってなかったボールが。最後のトルコ戦、守備がすごい押し込まれる時が多かったと思うんですけど、その時はどんな気持ちで守備をしてましたか？まあ、でも自分たち的には攻めさせてるっていうイメージでやってたんで、別にやられてるっていう風になって
まあ、気持ち的にはそんなネガティブな感じじゃなくて、奪って攻撃できたらいいなっていう感じだったので、カウンターとか狙ってたって感じですか。そうですね、奪ったところから早くとか、ボール奪ったらまあ自分たちのボールを持てる時間を長くしようと思ってたんですけど、まあ、ちょっと急いだりはあったかなと思いました。最後の2点2倍になった時に僕ちょっと変わったなって思ってたんですけど、そこは何か話があったんですか。ラスト2分それまではまあ引いて守ろうっていう、最後のボール取りに行ってまず追いつくようにしようっていうことでガンガンいったんですけど無理でした。那須さんのレッドカード、やっぱ同じ守備やってて、那須さんがレッドカードもらった時にどういう気持ちだったかな。試合中はイエローかなと思ってたんで、あんまレッドとか見てなくて、那須さんいなくなったわぐらいな感じで、まさか2試合目出れないっていうのを終わって知ったんで、2試合目も那須さんいないで守備とかあるじゃないですか。やっぱかなりの大きい存在であったと思うんですよ。たまでも練習した時にコバがディフェンスで入ったんですけど、フットサル選手上がりってことで違う戦術をコバが入れてくれたんで、それきっかけで結構多分守備は良くなったかなって。那須さんをいなくてもまあ最悪なんとかなったなっていう。じゃあこんな感じで、はい、お忙しい中お集まりいただいてありがとうございました。ありがとうございました。今回本当にめちゃめちゃいい経験になりました。私も試合見えて、ここも全部めっちゃ輝いてましたし、私がいつも YouTube で見てる方たちを目の前で見るって本当に嬉しかったです。まあ、もしね来年もあれば頑張ってほしいです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。またねー。またねー。